ギター始めるなら安いギターで始めてください。まあ2、30万ぐらいのギター、プロも使うクオリティの楽器なので、一応ある種そこが一つのゴールみたいな感じなんで、じゃあもう20万とかがゴールなんだったら、まあ、別に1万円で始めりゃいいですよね。で1万円が5万円になり、10万円になり、20万円になりましたみたいな、4段階ぐらいあった方がいいんじゃないですかね。多分1本目のギターとかって全然丁寧に扱おうとはするかもしれないけれども、なんか傷つけてしまったりとか痛めてしまったりとか多分すると思うんで、でちょっと大事にする気がになる5万円10万円ぐらいのギター使って、それでもなんか錆びたなとかいろんなことが起きて、でこう満を持してギブソンレスポールみたいなの買うときに、あの絶対こういう風にならないように気をつけて扱おうとかっていう風になんか準備ができると思うんで、なんか何にも分かってないようなやつがいきなり高いギター買って粗末に扱ってみたいなのはすごく良くないことだと思うんで。